皆様おはようございます。こんにちは。こんばんは。ピーターです。今回は進撃の巨人のファイナルシーズンのトレーラーをやることになっていて、まあ、お願いだからピーター、面白いぞ。ピーターの反応をぜひ見せてくださいみたいなことがたくさんありましたので、まあ、今回だけはちょっとトレーラーのリアクションをやろうかなっていうふうに思いました。で、私は、まあ、去年から、進撃の巨人のコンテンツ一切見てないし、俺、記憶力は、人の名前に関してはすごく悪いので、ちょっと、人の名前間違えると、すげえバッシングされるんじゃねえかなっていう心配は、まあ、ややあるんですけど、まあ、一応見とこうと思ったんですね。で、まあ、YouTube のページから見てるので、YouTube のページは、下の詳細にも入れたりするんですけど、まあ見ていきましょう。ホーニーカニョ。おたかさんですね。おたかさん。印としてはなんだろうな。でもいつもだいたい自由だから鳥が見えてるのか。俺も自由になりたいって。危ないか？え？おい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 、戦争やん。戦争慣れて話しちゃったよね。そういえば。時期が迫ってる。次の戦士が選ばれるんだ。鎧のちょっと待って。服装めっちゃ変わってんじゃん。めっちゃ第一次大戦とかの雰囲気するやんな。まあいきなり巨人も出るけどね。もう第一次大戦の雰囲気がありすぎて、あの時の中世ヨーロッパ。お前たちは世界を救おうとした。そうなんだろう。うるさい。どうしてお前らは俺を死なせてくれないんだ。え？お前死んでないの？え、どういうこと？始祖ユミルの出現から今日に至るまで。どれほどの命がエドウィンだったよね。違うっけな。しかし近年その平和思想は淘汰され、リヴァイ背伸びたな。あるものに奪われました。ちょっと待って、ちょっとエレン・イエーガー。ちょっと巨人たちの鎧とか武器とかめっちゃ面白いんだけど、あんまりにも物が多くて。そうだろう。What the hell? ゼッペリンとか使いやがって。まあゼッペリン使ってるところはもう第二次大戦になるけどね。嘘だろ。あんまりにも見るとさ、ネタバレになるからちょっと嫌なんだけど。あ、野球ね。ちょっと待って。出たことでしょう。しかし近年、みんな服装めっちゃ変わるよね。この後だっけ？これやばい。え、ミサイルとか出てんの？違う？戦ってんの？それともあの巨人が味方なの？みんながなんか周りに行ってるんだけど、普通の巨人たちね。殺して殺して殺して。でこのウォールシティなんだけど、これ守ってるってことでしょ？でも誰が守ってるのか。ああ、俺ちょっと前のシーズンの振り返しなければいけないわ。このリング、ウォールシティって、ウォールがある理由は巨人から守るためですよね。それとも対人間なのか？こういうシティのストラクチャーってさ、昔のメソポタミアとか、まああの辺の後でもそうなんだけど、シティステートっていうのはあったじゃないですか。のなんか都市の国みたいな。でその、まあアシリアとか、都市がすごい大事なんだよ。都市と都市の間にはもう無法地帯って感じで、まあよく、まあ野蛮人に攻撃されたりすることもあったし、なので、一つ一つのシティには必ずどでかい壁があるっていうわけなんですよ。だからこれって結構そんな雰囲気がしてて、だったら
対人間だと思うんだけど、しかもこのなんかちょっと一番上にあるじゃないですか、年って。で、下にみんな上がらないといけないっていうことで、で、上から、たくさん、これちょっと出てるところ、デコボコってところがあるじゃないですか。これってやはり、あの、大砲とか、まあもちろんライフルマンとか置いてるんですけど、それは下に、まあ、巨人でも人間でもどっちでもあり得るんですけど、俺が見て思うのは、やっぱりこれ、戦争だよね。てか、制作マッパ、昔マッパだったっけ？やっぱ今まではさ、マッパじゃなくてウィットスタジオだよね。なんでマッパに変えてんだろう。変わってんだろう。すっごい不思議。ってことはさ、ってことはさ、この進撃の巨人のファイナルシーズンって、毎回毎回オープニングで、ブルーン、ブルーンってあの、マッパバイクなのかな。あれ結構好きなんだけど。あれは違うか。マッパとウィットスタジオって、両方共に別にできるよね。だって、ヴィンランドサーガもそうだったよね。マッパとウィットスタジオの、コラボだったんだよね。マッパをどちらかというとプロデュースとかしてたんだっけ？だし、ドロロのマッパは独立、独立というか、その一つだけの制作やってたのかな。ちょっと俺にはわかんない。ちょっとわかんない。その業界のことは。しかし、そういうのも面白いね。今までマッパとかやってなかったよね。で、これが普通のリーバーやん。で、思ったのがさ、これ、エルウィンだよね。死なせてくれないんだ。あ、違う。エルウィンじゃねえんだよ。ああ、この金髪男だよ。あの、この巨人野郎。お、待って。お前、銃持ってるじゃん。銃口を自分の口に向けてるよね、今のシーンって。で、引こうとした。ほー。始祖ユミルの出現から今日に至るまで、どれほどの命が巨人に奪われたことでしょう。ああ、もう気になりますね。これ多分ね、30分くらい。いや、それ以上見ることできる。この人知らない。この人知らない。しかし近年、これは、その平和思想は淘汰され、リーバイだよね。この服装って、ま、初めて見る。はいはいはい。アルミンね。こいつは前に見たことある巨人だけど、敵だった気がするんだよな、昔は。で、ちょっとこっちに戻りたい。ちょっとだけ戻って。これもなかなかね。飛んでいけ。やっぱりこの、ウォールシティの外で戦っているんですね。バンカーとかもある。外付けのバンカーだから、絶対対人間の戦いですね。どこか。しかし、まあ、進撃の巨人なので、対人間だけではダメなんだから。これだね。時期が迫って、しかし、見た感じだと、攻めてきているのが、我々だよね。違うな。敵なのか。わからん。わからんやつら攻撃してる。でも上に乗ってるゼプリンたちはあかんやつら。今の俺、そうだった。なんかこれついてるやつらって、あのいわゆるユダヤ人的な差別を受けている、あのエルディアの、まあ、いわゆる第二次大戦のユダヤ教役なんですけど、ちょっと日本語間違ってるんだけど、逆、まあ、要するに、このこれついてるのはエルディア人なので、さっき戦ってるやつらを見ると、この人たちは多分エルディア兵で、あの、まあ、まあ捨て駒としてこのシティを攻撃するために使われているんだろうなーってしか思えないですね。で、ここで、その、まあ、で、わかるでしょ？ちょっと、すごい難しい言葉なんで、マーディレアとか、エルディアとか、日本語でも英語でもない言葉だからさ。まあ、その、彼女が今入ってきてる街はこれ。今、進撃の街なのだろうか。どうだろうか。今の俺には
わかんないんだよね。世界を救おうとした。そうなんだろう。うるさい。お前らは世界を救おうとしてたのか。死なせてくれないんだ。こいつらってでも仲直りするように見えるな。うわあ、ますます混乱が。いや、よくわかんない。しかし、考えさせることはできるね、これ。うん。本当に興奮するね。興奮する。たった2分のトレーラーなのに、こんなに死ぬほど面白い材料が入ってるなんて、絶対に思わなかった。多分、この動画は1分で終わるんじゃないかなと思って、1分のトレーラーを見て、はい、じゃんじゃん、終わりですってなると思ったんだけど、本当に分析して、考察を立てようと思ったら30分ぐらい簡単に1時間でもなるんじゃないかなと思います。私はそれははっきり言ってできない。理由としては、進撃の巨人の前のエピソード、マジでもう一回見ないと、その考察は組み立てられないので、もう一遍見るかって言われても多分やんないけど、まあ、あらすじを見たりね。それはファイナルシーズンが始まる前には、ちゃんと何が起こってきたのかもう一回見るよ。うん、ではでは皆さん、すごい興奮するようなトレーラーなんですけど、どうでしたか？ぜひ自分たちもどう思ったのか、トレーラーに関しても動画に関しても、下の方にも書いていただければと思います。ではでは、Until next time! バイバイ、おおきに。